はいどうもこんにちはクレイです。というわけで今回はソフトバンク純正エリア大会やっていきたいなと思います。はい、ということでこれでですね DeNA、阪神、西武、巨人に続いて5個目の、純正という形になりました。まあ以前からねソフトバンク純正会をやるよって話をしてたと思うんですけど、まあある程度育成が、終わりまして、まあなかなかねいい感じになってきたかなということで、今回動画の方でやっていきたいと思います。まあ、これね知ってる方どれくらいいるかわかんないんですけど、昔一時期ね個人的にソフトバンク純正ちょっとだけやってまして、まあその時の名残なんかもありつつ結構いい感じのオーダーにね、なっておりますので、まあぜひ特に今回ソフトバンクファンの方にね楽しんでいただければ嬉しいなと思います。ってことでまずはオーダーからなんですけど、まず野手はね、さっきから見えてたと思うんですけどこんな感じでございます。はい、野手に関してはほぼほぼ S ランクで組めましたね。ショートのね川崎選手だけ A ランクなんですが、それ以外は、全員 S ランクっていう感じになってます。でなおかつわりかしまあ最近のシリーズのものが多いので、まあ、そこはかなりいいかなっていう感じですね。であとはこの間ね初勝したシュート選手も今回はセカンドのスタメンという形で、使っていきたいなと思います。で打順はこんな感じですね。今回はシュート選手を1番、そして2番に甲斐キャノン甲斐選手を置くというね、まあベストナインタイトルホルダーコンビで、行きたいなと思ってます。でその後ろ強力打線って感じですね。続いて投手陣こんな感じでございます。はい、投手はなんとオール S ランクほぼ極みで組めましたね。今 OB 第5なんで登場になってる荒垣選手だけが、極まってないっていう状況なんですけど、今回あえてここね久々に使ってみようかなと思ってます。球種一緒なんですよね。うん、なんでまあ、ちょっとここを試して使っていこうかなと思います。であとはベストナイトライトホルダーでね、約1年ぶりの継承になった千賀選手なんかも、今回は動画では多分使ってないんでね、うん、発表していこうかなと思ってます。いや普通にソフトバンクやっぱ強いっすね。これどうなんだろう、阪神純正と同等レベルの強さぐらいまで来てるのかな、もうすでに。ちょっとわかんないですけど、まあ今回はこのオーダーで楽しくやっていこうかなと思います。さあということでやってきました本日の初戦でございます。よろしくお願いします。高校ですね、頑張っていきたいと思います。はい、ということで1試合目なんですけども、実はですねこれ1試合目ながらテイク2でございます。はい、なんでかっていうと、この千賀選手でね1試合目も同じようにやってたんですけど、その試合中になんと iPad のね電源がいきなりバチンと落ちるっていう事故が起きまして、それで1試合目お蔵入りになりました。はい、ということで、千賀さんのまあどう、あーちょっと待ってやらかした。あーまあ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 ホームランじゃないだけマシ。オッケーオッケーオッケー。でね個人的にも本当にさっきも言いましたけど1年ぶりの継承なんで、ここはねしっかり動画で初勝やりたいと思います。オッケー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 。千賀選手最近どうなんですかね、どうでしょう、皆さん使ってみて、使ってる方やっぱ多いと思うんですけど、まあやっぱでも上位層にはもう圧倒的に通用しないイメージしかもうないじゃないんですけど。オッケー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 。はいはいはい、連投ね打たれましたけどオッケーです。さあお相手の方の先発も千賀さん、井端菊池の入会いいっすね、かっこいい。さあ頑張って打っていきましょう。周東さんからです。まあただ前回ねあの初紹介で周東さんヒット打てなかったんで、今回この純正会でなんとかヒット打っていきたいと思います。まあナイスボー、あぶねー、抜けて、うわなんか毎回周東さんああいうのばっかなんだよな。やっぱパワーが下がってる部分もあると思うんですけど、なんか打球があんま飛ばないというか、まあ、低弾道プラスでパワーがちょっときついのが痛いなって感じですね。さあ2番甲斐キャノン甲斐選手でございます。いや入る、うわいや甲斐選手ね打ちやすいんすよね。うん、これ思ってる方多いんじゃないですか。キャッチャーの中でなんか、まあ、もちろんその城島さんとか森友哉選手とか、まあ、あと古田さんとかそういう能力の高いキャッチャーがやっぱ目立つと思うんですけど、甲斐選手めちゃくちゃ打ちやすいんですよね。うわーしゃ連発、オッケー流れ乗ってきた。いやぜひねキャッチャー迷った人甲斐キャノン甲斐選手の起用も考えてみてください。守備的な部分でもね甲斐選手もうあの言ったら何も考えなくていいじゃないですか、肩強いし不安全くないんで、うんぜひとも使ったことない人は試してみてほしい。特に右バッター好きな人にはおすすめですね。オッケーグラシャルも続いた。さあこれも5点取りたいね、5点取れたら取りたい。スパイネパワー飛行格、この間ミキサー界では5デスパイネでミキサーをかけてしまいましたけれども、しっかりデスパイネは極みで取ってあります。オッケーオッケー、右方向に一発したいな。あーちょっとやらかした、やらかしたやらかした、やめてー。はい、ということでまあ抑えて勝ちましょう。1試合目は相手の千賀さんかなりカットボール投げてきてました。あぶねえ、オッケーオッケー、まあまあホームランじゃなければオッケー。千賀選手個人的にツーシームご利用しとかよりもフォークの高さを2段階でこう高めと低め、あマジマジか、
いやちょっとさすがに連続で続けたの良くなかったかな。高めのフォーク低めのフォークって結構ねやりくりされる方が個人的には嫌なんですけど、この方は普通に捉えてきましたね。あとは縦スラかな。縦スラの使いどころもかなり、まあ、ワンポイントでこう1球使うにはね、まあ、強い球なんで、まあぜひ。あー待って、えうわーちょっと待って、うまいこの人。千賀さんきついか。いや、きっちり役割をね、果たしたいですよね。あー、ツーシームの方が刺さってるかな。まあ、結果論ですけど、ちょっと配球悪かったかもしれないですね。相手の狙い球にうまいこと。あー、OK、OK、縦スラ、ナイス。OK、まあまあ1点なら大丈夫でしょう。ひっくり返しましょう。さあ、国母さんから。いやー、だからちょっと能力きついんだよな、下位打線。あー、ナイス。とりあえずルイに出よう。うわー、行ってもよかったな、今の。オッケー。うわー入ってるか。待って、やったうわーちょっと待って、消極的になってる、ネガティブになるな。いけるいける、スピリッツ高いっすね。マッチも使うの久々だな。よし、オッケーオッケーオッケー。二塁行って無理かー。いやー能力きつい。ちょっと代打ありだな。バレンティン行きましょう。代打バレンティン。バレンティンの方が多分まだ能力高いはず。いやー大差ねー。まあでもホームランで逆転サヨナラいけるからね。いいね。オッケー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 、ナイス流し打ち。いや、わざわざバレンティン、この、はぁ、あ、何してんの。ちょっと、タイム。いや、それはやべえ。マジか。じゃあ、栗原さん行こう。いやー、今のはないわ。それはない。マジで。いや、もう切り替えよ。大丈夫、大丈夫。栗原さんに、とりあえずまずヒットで繋いでもらう。とりあえず同点で抜けて。はい、ということで本日の2試合目でございます。よろしくお願いします。まあさっきの試合のはちょっと衝撃の終わり方だったけど、まあしょうがないですね。はい、まあ切り替えていきましょう。2試合目は、先行ですね。お相手の先発は則本さんでございます。相手の方は名人何位かでしたね。頑張っていきましょう。さあ周東さん、ちょっと今度こそは今度こそは初ヒット。いやもう連敗は許されないんでね、この試合は絶対勝ちます。あーちょっと走あーやべえ、待って、乗本さんが打てない。待って、やばい、待ってひどすぎる。先発荒垣選手できました。はい、頑張っていきましょう。荒垣選手はやっぱりこのバニッシュボールが魅力でございます。オッケーオッケーオッケー。まずしっかりワンアウト取っていく。まあ、回転的にはね、普通に縦スラと同じなんですけど、ここ高めから投げても落ちる変化量が一緒です。はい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 、よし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 。相手の方もなんかソフトバンク多いっすね。てか自チームソフトバンクなのか。さあ、あとはちょっとツーシーム投げていきましょうか。オッケー。でフォークがこんな感じ。おー、ナイス、多いね。ちょっとコントロールがね、荒垣選手低いのが難点ではあるんですけど、まあでも今のところいい感じにいってますね。ちょっとこれ高めギリボールにして、あー入っちゃった。おー、オッケーオッケー、でも耐えた。よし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 、オッケー。ということでなんとか1イニング耐えてくれましたね。さあ点取ろう。グラシアル、デスパイネ、国母さん、ホークス得点。よーし、納得いってないけど、納得いってないけど、よし、まあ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 、甘い球はね、それは見逃すわけにはいかない。いやー、いっぱいね、ちょっとさっきのゲッツーの分取り返そう。5人ミキサーにかけちゃったけど、なあー、ちょっとデスパイネ機嫌斜め。国母さんでホームラン打ちたいなー。あの綺麗な放物線を描いて。なあー、ちょっと待って、やべ、マジで打てない。どうしようこれ。さあ、なんとか抑えて勝ちたいと思います。まあちょっと中継ぎ使ってもいいけどな。初回とりあえず荒垣さんの強さは、まあ、皆さんにお見せできたんで、打たれたら変えよう。とりあえずヒット打たれたら変えます。高めから行こう。バニッシュ、あぶねー、まっすぐ、いやー歩かしちゃった。変えましょう、交代します。モイネロでいきます。はい、でもモイネロさんね、これね、ピンチになってからが本当の強さなんで、まあとりあえず抑えてくれ。まずは抑えられたら